動きせんでええで。小さいな。竿30もやからカーボンやからな。このやつみたいに曲がらんもん。もう折れるか。あれや。いいよ。いいよ、ポンピング、ポンピング。はい、ポンピング。見て、見て。なあ、上がりばっかりやな。いや、なかなか船長ええさがお前みんなヒットするから。あんまり下行ったら時計づけな釣れるで。線で投げたらな。骨すれんようにそう気づけな。おい、それで耐えたら大丈夫。前のが取るようになる。なんなんよって言ってみやる。何メーター？17。まだええな。弱ってきた、弱ってきた。魚も弱ってきたけど、COG も弱ってきたぞ。ポンピング、ポンピング。アメリカのいや。巻いて巻いて巻いて。ちょっとこう売り上げ。よっしゃよっしゃ。ねえ。イエーイ。おええよ。上等や。船長何キロ？5キロぐらい。持って。尻尾持って。イエーイ。